YouTube をご覧の皆さん、こんばんは。えらくありませんが、将軍と言います。今回も滑舌に気をつけながら頑張ります。というわけでございまして、今回はマリーゴールドの話題を取り上げたいというふうに思っております。14日のですね、東京後楽園ホールで行われたマリーゴールドの大会、皆さんご覧になったでしょうか。まあね、いろいろね、ありましたけども、皆さんはね、どういうふうにお感じになられたでしょうか。今回はですね、トースポーウェブの記事をまず引用させていただきたいなというふうに思います。マリーゴールド、ワールド王者サリー、高橋七重戦裏投げ封印の真相、かわいそうだからということですね。女子プロレスマリーゴールドのワールド王座を保持するサリーが、自称女子プロ界の人間国宝高橋七重との王座戦、これがね、12月13日東京新宿フェイスで代名詞を封印するということですね。14日の東京後楽園大会では高橋七重との V2 戦が行われる予定でした。2日の札幌大会で前哨戦を行った両者、サリー選手の裏投げを受けた高橋七重選手は首を負傷で、全治3週間と診断され、タイトル戦は延期となりました。後楽園大会はサリー選手の相手はですね、高橋選手の直弟子、マナ弟子と言っていいんでしょうか、石川直選手がね、シングルで対戦し、ボコボコに、した上で必殺の裏投げで3カウント奪うということですね。こちらの試合はね、すごくお客さんが熱狂してましたね。まあ、これについてもね、後のことを話したいなというふうに思いますが、試合後、石川のセコンドについていた高橋七重と睨み合い、 V2 戦では裏投げを封印すると宣言。大会後、取材に応じたサリーは封印宣言の真相を、七重を見ててかわいそうだから、裏投げは使わないで防衛してやりますよ、まだまだ戦いたいやつもいるので七重戦は軽く超えてみせると説明。負傷欠場明けの挑戦者にあえてハンディを与えた上で、勝利し格の誓いを見せつける魂胆だということですね。実はタイトルマッチが延期となり、王者自身も不安に陥ったという。王座戦の開催もどうなるか分かりませんでしたし、今でもどれだけ回復しているか分からない。私はしっかり治して、万全な状態じゃなければやりたくないので、リーグ戦でドローだった青野美久との王座戦も考えていましたと明かすと。だが、この日高橋に、髪をつかまれ挑発されたことにで対峙する覚悟はできたと。マイクで上から目線とか言われて、まだ舐められてるなって感じた。だから私が王者であることを認めざるを得ないぐらい圧倒して現実を叩きつけてやると宣戦布告。 1.3 大田区総合体育、体育館大会、マリーゴールドの王者として2度目のビッグマッチだから、私が中心になって盛り上げていかないといけないと思っているので、七重をぶっ飛ばしますと。高橋七重戦をですね、勝利すれば、来年 1.3 大田区大会ではドリームスターグランプリ覇者、挑戦者、のですね、権利賞を持つ廃止した宇多美選手ですねとの V3 戦が待ち受けるということですね。ジュリエ選手を下し初代王座を獲得した7月の両国大会に続き、2大会連続のビッグマッチメインを狙う外的王者、まずは真紅のベルトとともに、年を越すことを果たすということでございますが、まあ、こちらのね、記事なんですが、皆さんね、まあ、見たと思うんですけど、非常に盛り上がってましたね。このメインイベントの後、その2大タイトルマッチ、ツインスター、そしてユナイテッド王者戦、王座戦があってのファイナルバウトという形でね、メイン終了後にっていう形だったんですけど、まあサリー選手がとにかく外敵というのをね、ちゃんと心に分かっていてね、あえてそのお客さんのブーイングというか、そういうのを楽しんでる感じもあって、でお客さんもね、石川選手にこう声援がね、わーって集まってきて、すごい熱狂してたなと。
その2つのね、その王座戦っていうのに比べるとやっぱりこう会場が一体感が生まれたのはやっぱりサリー選手のやっぱ攻撃だったりとか石川選手への声援っていうのが多かったんじゃないのかなというふうには思います。はい、ここはねやっぱサリー選手がうまいなとか、やっぱり石川選手のね人気の高さというのがね、の表れじゃないかなというふうには思うんですけど、今回のですねこの裏投げを封印するという話なんですが、まあね、散々パラ多分 YouTube でもね取り上げてる人が多いと思うんですけど、その裏投げ封印っていうのって自分の中でですねある出来事っていうのがちょっとね異様だなと思ったことがあったんですよ。でもちろんそのこのね2日の札幌大会の前哨戦でねサリー選手の裏投げを受けて高橋七重選手が首を負傷したっていうのは皆さんご存知だと思うんですけど、マリーゴールドのね公式のポストを、皆さん見ていただきたいなと思いますが、こちらですね、高橋七重が11.14後楽園ホールを欠場、これはね11月7日のね、ポストでございますが、公式のね、11月2日の、札幌大会でサリーの裏投げで首を負傷した高橋七重は医師にですね、まあ、こちらのね、頸椎のね起立筋損傷と、診断されたということで、今回のタイトルマッチは延期で12月13日の新宿フェス大会に延期となりました。何とぞっていうことでございますが、これねこの記事なんですけど、他の方々がどう切り取ってるかは分からないですよ、 YouTube でやられてる方々が。でも前のね動画でも一回ちょこっとだけ喋ったんですけど、公式のね、まあこういうポストというかこういうね、SNS で異例だと思うんですよね。この誰々の誰々によってみたいな、サリーの裏投げによって負傷したとかっていうのって異常なんですよ。まあ普段であれば試合中のアクシデントによりとか、まあ例えば、まあ、練習のね時にとかで、負傷しましたとかって、まあ、ぼかすんですよ。例えばそのマリーゴールドで言ったらジュリア選手がね手首を骨折されてっていうね、その旗揚げ戦で、であれも、まあ、見てる人はねボジラ選手のバックフリップでっていうのはもちろんわかると思うんですけど、わざわざ名指しで書かないじゃないですか。で今までプロレスっていうのってだいたいぼかすっていうか、まあ、見たらあここで怪我したんだなとかっていうのはもちろんわかるんですけど、こういう風にね公式のツイートでねこういうのであんまこう堂々とってやり玉にあげるみたいなことってやらないんですよ。試合中のアクシデントによりとか試合中の負傷によりとか練習中に、負傷しましてとかっていう風に書くわけですよ。何が原因かみたいなことって書かないわけですよね。それをわざわざサリーの裏投げによりっていう風にやり玉に上げてるわけじゃないですか。でそれをサリー選手が逆手に取るというか、まあ、これをねやっぱり言われたら正直腹が立つと思うんですよね。自分がこの例えばオファーがあって、でその団体に上がってでベルトを巻いてで、まあ、自分のねそのプロモーションもそうだし、いろんなその試合とかでも激しさっていうのを見せてくれてっていうのもあるのにもかかわらず、団体自体が名指しでねサリーの裏投げによりみたいな、でもあたかもサリー選手の技術がないとか、逆に言えば七重選手の受けの技術がないような書き方をしてるわけですよ。それを読めないっていうかね、わからない方々からするともうサリー選手を悪者にやっぱりこう考えてしまうわけですよね。だから裏投げとはこういうもんだみたいな感じで多分動画とかもあると思うんですけど、本当はこういう風にしなきゃいけないとか、こういう風に、受け身を取らせなきゃいけないとかで、サリー選手の裏投げはもう垂直落下気味にこう落とすから危ないとかって言うけど、
でもそんなね垂直落下気味の技っていうのは確かに危ないですよ。危ないですけど、サリー選手も昨日のね石川直選手のへの裏投げもそうだし、相手によってやっぱりこう変えるんですよ。でサリー選手のその裏投げの系譜みたいなのは皆さんご存知な方が多いかなと思うんですけど、まあ古くはねその新日本で裏投げとかを使ってたのは長谷博選手が有名だと思うんですけど、その前はね、ハシミコフだったりとかっていうのが裏投げ使ったりとかっていうのがあったわけですけど、猪木戦でねチョチョシビリとかねああいう選手が裏投げを使うっていうのはあったわけですよ。でプロレスに本格的に持ち込んだのはその長谷博選手で、そっから長谷川早紀江選手になって、大向美智子選手になって、栗原歩美選手になってって系譜がこうあって、今サリー選手が使ってるっていう流れではあるんですけど、長谷選手も相手によってもう真下からそのまま落とすっていうのも、三沢選手とかのああいう受け身が上手い選手はもう頭の脳天から落とすっていう裏投げもやってたんですよ過去。だから今回ここだけ切り取ってサリーの裏投げが危ないとかって言ってる人からすると、あんまこう歴史を知らないのかなって思ったりはするし、この2人に失礼かなと思うんですよね。サリー選手の技量とか七重選手の技量とかっていうのにケチをつけてることになってしまうので、それは俺はどうなのかなって思うのと、先ほど言ったようにこちらのツイートですね、やっぱりサリーの裏投げっていうのを書いてる、サリー選手とかではなくてサリーってもうそのまま、そして裏投げによりっていう風に書いてる、で高橋七重はっていう風に書いてる。まあこの呼び捨てっていうのはまあ置いといてですよ、継承略にしてるところは置いといても、この原因までこうわざわざこう書いてっていうのってすごいなんか恥ずかしめを受けるというか、これねサリー選手っていうよりか七重選手の方がすごい恥ずかしいんじゃないかなと思うんですよ。でそれをサリー選手は今回裏投げを封印するっていうのをリング上で言って、七重選手が激高したっていう場面がありましたけども、それを逆手に取ったわけですね、サリー選手は。だからそれをうまくその消化しているわけですよ、プロレスとして。で首をねその頸椎の方がっていうことなんですが、今回はねコルセットも巻いてなくてか、ね、か掴み合いになってっていう感じでやってるわけじゃないですか。だからある程度少し回復してんだよっていうのも見せつつ、そして2人のそのアングルというかね、そういうのもちゃんと作りつつっていうことなんじゃないのかなと思います。だから石川選手が今回すごいその声援を受けたのも、もちろん石川選手の人気もあれば、サリー選手のその強烈な攻めというかね、そういう部分もあって石川選手がどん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 こうみんながその石川選手にこう声援を送るっていう形になって、だからヒールをっていうねのはないですけど、マリーゴールドはでもサリー選手は外敵としての仕事を全うしてたんじゃないのかなっていうふうには思います。なので異様なのはやっぱりこのツイートですね。その公式がこういうふうにこうわざわざサリーの裏投げによってっていうことを書いたことが異常で、それをサリー選手はうまく消化して今回のアングルに持っていこうっていうふうに流れにしたのと、で七重選手もそれにちゃんと乗っかってっていうのがあって、だからこのサリー選手がどうのこうのっていうふうに書いてるのも、でも七重選手が受け身が悪かったんじゃないのとかっていうふうに、七重選手も恥ずかしいんですよ。だからこういうのって、まあ、マリゴルが今後もそういう風にやっていくのかどうかわからないですけど、リング上で戦ってる方々、選手の方々あってのやっぱりファンの方々がついてくるわけですから、そこをねちょっとこうマリゴルド側はね、そのロッシーだったり誰がこうポストしてるのかっていうのはわからないですけど、多分まあロッシーがやってるのかなと思うんですけど、その辺の経緯をちゃんと持ってちょっとぼかしていいんじゃないのかなと思うんですけどね。皆さんどう思われるでしょうか。だからこそ今回の裏投げ封印っていうのをサリー選手がうまく使ったっていうことですね。だからこれを裏投げがどうのこうのとかって言ってる人たちとかもたくさんいらっしゃるし、サリー選手もアンチも多いですから、そういう人たちはうまく手のひらで転がされてるなというふうに印象を受けました。なので逆にねこの七井選手とサリー選手の12月のね、シニックフェイスの大会、まあ、七井選手がどこまで回復してるかっていうのももちろんありますが、非常にね注目ポイントが高いんではないかなというふうに思っております。
はい、というわけで今回はこの辺で終了したいと思います。皆さんありがとうございました。将軍のプロレスニュースでした。